頑張れ。きっと大丈夫だよ。こんなところで何をしているの？はあ！ごめんなさい。驚かせるつもりはなかったのだけど、クランが真剣な顔をしていたから気になって。別に大したことをしていたわけじゃないよ。あら、人に言えないようなことだったのかしら。それだったら見なかったことに。違うよ。勝手に勘ぐらないで。野花を見てたんだ。野花を？どうしてまた？少し前に見つけた時は枯れかけてて、だから支え棒をしてお水をあげたんだ。そうしたら少しずつ元気になってさ。そういうことだったのね。やっぱりおかしいよね、野花に夢中になってるなんて。とんでもないわ。あなたの行いはとても立派よ。そうなんだ。ありがとう。私も時々この野花の様子を見に来ていいかしら。うん。クランに見つかったこの野花は幸せね。クラン、野花の様子はどう？もうすっかり良くなったよ。そろそろ支え棒を外しても大丈夫だね。やったじゃない。クランが一生懸命面倒を見たおかげね。あれからシトリニカさんが来てくれるようになったからかも。私は見ていただけよ。そうだ、お花が良くなったらあなたに渡そうと思っていたものがあるの。私の気持ちだからぜひ受け取って。これって。お花のブローチよ。あなたにぴったりだと思って。こんな高価そうなもの、受け取れないよ。そんな高いものじゃないわよ。それに、私はあなたの献身に正当な対価を与えたいの。うん。やっぱりダメだよ。僕は何かをもらうためにこの野花を見守っていたわけじゃないんだ。せっかく買ってもらったのに。ごめんなさい。いいえ、悲しそうな顔をしないで。変なことをしてごめんなさい。私、またやってしまったみたいだわ。また？貴族として育ってしまったからかしら。私、金銭感覚が普通の人と違うみたいなの。気をつけなきゃとは思うのだけど、よくわからなくて。シトリニカさん。気にしないでちょうだい。私、そろそろ行くわね。お花が元気になって、本当によかったわ。クラン、偶然ね。シトリニカさん、久しぶりだね。そういえば、あの野花はまだ元気なのかしら。それが、少し前に元気がなくなって、もう、ほとんど枯れてしまったんだ。そんな。仕方ないよ。今回は、本当に寿命なんだと思う。クラン、諦めないで。私が何とかしてみせるわ。栄養剤や肥料をたくさん買えば、きっとまだ。シトリニカさん。わかっているわ。お金ではどうしようもないことは。けれど、私はクランの悲しい顔が見たくないの。野花に感謝しないとね。え？おかげで、シトリニカさんと仲良くなれた。だから、僕は悲しくなんてないよ。クラン。これ、シトリニカさんにプレゼント。あの野花の種だよ。種ができていたのね、あの花に。ありがとう。どんな宝石を対価にしても得られない素敵なプレゼントだわ。私と一緒にこの種を育ててくれる？もちろんだよ。あの野花の子供たちでソラネルをいっぱいにしよう。ええ、クラン、私からもお返しをさせて。これはあの時のブローチ。でも今回は
対価として渡すんじゃない。ただあなたに持っていてほしいの。わかった、そういうことなら大切にする。ありがとう、シトリニカさん。いいえ、受け取ってくれてありがとう、クラン。